史上最高齢43歳まで生きた金魚は鱗が銀色になった。金魚の寿命は平均10から15年と言われるが、かつてイギリスのあるご家庭で40年以上も生き、史上最高齢に認定された金魚がいる。キシというその金魚は、1956年から1999年にかけて、43年もの間愛され続けた。白髪みたいなもんかと思ったけどそうとも限らんパターンかな。金魚も銀色になるんだな。にしても43年はすごい。映画化しよう。金魚のヘルシーな食事が気になる。アメリカで重さ 4kg の金魚が釣れてしまう。でかすぎ。これは笑えない。でっか。これって釣った後食べるのかな？金魚って本当に丈夫だよな。フィルターも水替えもろくにしてないような水槽でも10年とか生きてたりするし。可愛くねえ。何人分の飯にできるかな。釣り上げた人もすごいわ。恋さん、人間の手ごと食べてしまう。じゃあ。なんだろ、ゾワッとした。手ごといかれたのにパニクってなさそうなのがすげえよ。私だったら手を口に入れられた瞬間手振り回すわ。この餌のやり方に慣れてる人な可能性。危ないよ。これが雑食魂。ゆっくり手を離していく余裕がすごいわ。この人心臓に毛生えとるやろ。巨大化した金魚が続々と発見。湖や川に捨てた金魚が外国の生態系を脅かす事態に。可愛い金魚がよその国でこんなことになるなんて。恋も金魚も汚い環境にも強いからな。外国の方が動物愛護にうるさそうなのにな。こいつらどこでも巨大化してんな。金魚ってそんな金かからんだろなんで捨てることになるのかわからん。水質管理系に金かかる。と言っても金魚捨てたからといって装置は残るからな。外国だと金魚食おうってならんのかな。船だから食おうと思えば食えるんやけど。想像以上に増えてるらしいから全部駆除するのも大変だぞ。可愛くはないよね食えるのかな。ペットショップで死にかけの黒い金魚を購入。健康と赤色を取り戻すまでの物語。金魚って不健康だと黒くなるの？金魚は赤ちゃんの頃って黒くて、カロチノイド色素を含む餌を取ると色が変わっていくらしい。知識が増えた。醜いアヒルの子状態。この童話って本当にあったことを元にしたのかもな。10歳の金魚って、人間で言うと何歳だろう？餌によって色が変わるんかな？教えてアクアリウム班。金魚って色変わるんだ。びっくり。別の金魚なのでは？金魚ってもともと黒いのもいるでしょ。もし金魚に生まれるならこんな飼い主さんのところで飼われたい。金魚のお医者さんになればいいのに。スイスの法律では金魚を一匹で飼うのは違法。モルモットもインコも同様。その理由とは？スイスでは2008年より施行された法律により、群れで生活する生物を一匹で飼うことが禁止されている。金魚などの魚は複数匹で飼うことがはもちろん、完全な昼と夜のサイクルを作らなければ違法になる。群れで暮らす動物は一匹になったら寂しい。か。人間にも同じような法律があればいいのに。人間にはマッチングアプリあるやん。ペットに優しい社会は人にも優しい。動物にも、うつ病があるらしいしいい法律だと思う。魚が寂しいと感じるかはわからんけど。動物に優しいとは思うけど、ペット関連の業者が美味しい思いするだけになってそうなのがな。動物愛護は素晴らしいけど人間愛護もしてくれよ。日本人アーティストが描いた金魚が生きているように見えすぎると話題に。水を本物みたいに描ける人ってすごいよね。弟子にしてください。いや水すくってるやん。写真やろ。写真にしか見えんの。ほとんど金魚しか描かないって金魚愛すごすぎる。
この人が画家でよかった。別に金魚に混ぜて声書いてくれていいんやで。生で見たいわ。おじさん、魚から攻撃を受けてしまう。痛い。両方にダメージあるやろ。縄張り守ろうとしたんかな。飛び上がった先に偶然おじさんがいた可能性。これ帽子川に落ちちゃうんじゃ。もしかしたら神聖な川かもしれない。ダイレクトアタック。仲間が釣られたのかも。こんなこと一生であるかないかやろ。今日買ってきた金魚の顔。これは頑固親父。油性ペンで書いてない？妹よりも眉毛太そう。ばっかもーん。ずっとキレてる表情の子選んだの？平常時でこれなのに、マジギレしたらどうなってしまうんだ。ちょっと可愛い。こんな顔に出会えたのが奇跡。何気に話はちゃんと聞いてくれそう。金魚鉢に入った魚を食べようとした猫、怒られる。猫が猫に怒られてる。猫パンチ。触ったらあかん言うてるやろ。一回猫パンチされてるのに、頭突っ込む猫も大概。美味しそうやったんやろな。手前の猫、取ったらダメなのわかってるんだね。叩かれた猫には申し訳ないけど微笑ましい。3発炸裂するところだった。教育大事。恋さんの餌の食べ方。スプーンごと食ってまうぞ。恋は雑食やから本当に食べそうで怖い。してるのにほぼ落としとるやんけ。これが人間のカップルだったらカエルか不可避。したものボロボロこぼされたらカエルかどころか破局やろ。黄金の恋。恋じゃなくて巨大化した金魚じゃあるまいな。他の金魚に分け与える気は全くなさそう。でかいし餌が大量にいるんやろ知らんけど。実際の金魚草の姿がこちら。かわいいやん某アニメの金魚草より。だから枯れた姿がこちら。ほら某アニメより怖いやんけ。古代から霊的能力があるとされてる植物やぞ。呪術的能力の間違いやろ。若さ取り戻すとも言われてるけど寿命縮みそうやわこんなん。幸運の金魚。洪水で流されるも奇跡的に泥の水たまりで発見され、飼い主に引き渡される。無事に飼い主と再会することができた2匹の金魚は、今イギリスで最も幸運な金魚と呼ばれているという。強い。しかも金魚の産地だと川や味噌汁食用にも泳いでるし以外に奴らの生命力強いのかもな。金魚を探してくれる人間がいる優しい世界。災害の時に金魚いなくなったら俺なら諦めてしまうかもしれない。洪水で大変なのに、金魚のことを気にかけてくれる人がいるのにホッとする。これはおめでたい。我が家の田んぼで拾った船は餌の成分で真っ赤になってきてもはや金魚だ。ヒゲがないのでは金かな。飼い主見つけた方法が Facebook ってのもすごい。飼い主と金魚見つけた人が Facebook やっててよかった。金魚も運転できる。水槽車を目的の場所に移動させることに成功。金魚も訓練すれば運転できるようになるという。四輪バギーに金魚の入った水槽を設置した特製の水槽車で室内をドライブさせたところ、目的の場所まで移動することに成功したそうだ。ハエスっぽい。水槽の中に小さな車があってそれを金魚が運転してる図を想像してたら水槽ごと動くんかい。ルンバにスマホ乗せたら大概の用はこなしてしまう万能マシンになるそうな。地道だけど面白い実証やね。金魚は確かにすごいけど、この装置作ったのがまずすごいわ。魚、この水槽、動くぞ。どんどん運転技術が上がってるらしいぞ。魚が自家用車してくれる日も近いな。人間が潜水艦で移動するようなものか。
人間以外が恋に餌やる時代来る。飼いならされとる。餌くれや誰でもいいのか。鳥が食われそうなレベルで恋集まっとる。餌なくなったらどうにかして川に引きずり込みそう。恋の餌やりでこんな集まったことないわ。恋産地しすぎ。ほっこり。鳥さん器用。スポーツ強豪校の昼休みの食堂困難。大好物の豆を仲間の金魚に食べられてしまった金魚の絶望。飼い主が溢れ越してる。金魚って豆好きなんか。何このぷくぷくの金魚可愛すぎる。この黒い金魚はなんて品種？黒い金魚なんてデメキンしか知らんかった。金魚も感情や性格あるよね。金魚は豆を食べるのか。黒い子本当に怒ってそう。そんなに豆好きなら、私が嫌いなシューマイの上のグリーンピースあげるよ。食べれた子は無反応やね。